やあ、てるさん。ね、なんでそんな反応ない。なんでそんな反応ないですか。あ、これバニーマン入れた。ああ、ありがとうございます。お疲れ様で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 す。何さ、何さ、こっち来ないでいい。映せないもん。あれ、映ってるから。最近どうですか。オデッセン調子乗って。いいよ。いいよ。私、はい、オデッセンいいよ。いいっすか。いいよ。なんか改めてまだ俺聞いてないなと思って。俺の金で買ったのに僕が用意したの ありがとう。でも、もうその車飽きたんじゃないですか。スパン早いよ。1週間、2週間ぐらいでまだそれで飽きたら石油王か何かドバイの石油王か何かいや、なんかテルさん車飽きてもうそろそろランボルギーニ欲しいんじゃないかなと。いらん、ダメだよ、いくぞ。え、ダメ。もうそろランボルギーニ欲しいんじゃないかなと思って。何、その振り取りに来たの。怖いんだけど。怖いめちゃくちゃ怖い振り取りに来たじゃん。怖い伏線取りに来たじゃん。怖い。いや、いらんよマジで。ランボルギーニ取りに来た。どうしたんですか。撮影しに来たって言ってんだよランボルギーニの現地を取りに来たんでしょ。撮影。いやいや、カメラ回しとるやん。もうめんどくさーい、めんどくさーい疲れてるもう眠いからね今日。ランボルギーニ自体はいらない。なんでですか。なんでいらねえもんいらねえんだよなんだお前、なんでランボルギーニいらねえんだみたいな。怖えよヤバくさんやるだろ。なんでお前ランボルギーニいらねえって言うんだかみたいな。なんでだ乗れみたいなさ変われるもんこのままじゃ。いや、テレさん似合うと思うんですけどねありがとう、お疲れ様ですもういいって。何しに来たのマジで。俺もう今日もうお仕事終わったつもりだったのマジで。いや、仕事終わってますよ。これ全然プライベートの話です。プライベートだったらカメラ回さないでくれマジで。 4K のいいやつで回さないでくれ。あ、気づいたら俺カメラ手に持ってた。気づいたら俺カメラ手に持ってた。職業病いやもう長い。動画撮るなら動画撮ろう。撮んのなんか動画。あ、撮んないっす。撮んねえ。帰れよじゃあもう上がる時間だよ。あ、じゃあ上がりますね。うん、お疲れ。お疲れ様っす。お疲れ様っす。何しに来ない。怖い。何が始まるんだよお疲れ芸人。何お疲れ芸人ってなんだお前お疲れ芸人誰。お疲れ芸人帰れ。はい、どうも、池さんです。あいつ、ドッキリ仕掛けられすぎて最近疑心暗鬼になってて、ちょっと車の話題出すともうすぐにランボルギーニだぞとかもう勘ぐってくるんですよ。それがもうあんまりにもしつこいんで買ったふりを何日か続けて、もうやつを精神崩壊させてやろうと思います。それでは早速やつをカボタンキ。休憩時間ぐらい別にやってたらいいじゃないですか。そうか、好きなことしていいじゃないですか。いやいや、いいけどさ、こうやってやってた方がいいですか休憩中、休憩中ミニカーで遊ぶっていくつさ歳考えてるきついてあ、出た歳きつい。何個買ったのそれ。4個で1セットです。あ、これ3000円ぐらいしたんですけど経費を買いましたよ。俺の金で買ったのえ、俺の金で私物買ったの。え、まあまあ私物っていうか、まあ2人のものっていうか、ね、ただいまくん。おかえり。ただいまくん。今日テンション高いね。寝坊したから。二度寝したから。テンション二段階アップしてんだろ。いつも二度寝してきた方がいい。さっぱりしてないもん買ってきたわ。だいぶさっぱりしてないこれ。ソーセージとグリルチキンのチーズ焼き。あー、美味しいやつだこれ。一番うまいやつ。温めるね。お願いします。ランボルギーニは温めないよ。いや、分かっとるわ。
すごいね、これランボルギーニセットみたいなのがあんだね。そうなんですよ、ランボルギーニスペシャルセットだ。いくらでしたっけこれ。3000円です。3000円ちゃんと給料から引いとくからね。経費で買って。いやいや、だから3000円引いとくって。経費で買ったんなら引いとくって。はい、よーら、スライキュー。はい、はい、そういえば伊藤さん、あれトイレの鍵変えてよ。トイレの鍵、トイレの鍵変えてよ、元に戻してよ。なんでですか。なんでもだよ。言ったやん、この間便利が不便利になるじゃないですか。いやいや、不便やね、あれ。いただきます。時間があれば。いや、あるあるある。時間なかったら申し訳ないですけど、ちょっとあるって。それうまい。うん、普通。あ、普通。うん、いや、なんか毎日セブンの弁当食ってるからさ、美味しいとかいう、そういう感情なくなってきて。それ飯食ってて何も感じてなくて、もう、うん、なんかあんまりなくない。でもだってそれなんてもう、いかさん10年ぐらい食ってるでしょ。言うて結構食ってるやん。普通。ちょっと飯の日だから。飯の日だから。マジです。ちょっとランボルギーニ最近ハマってて。いや、ダメだよ、ゆきさん。ダメ。あれ、ランボルギーニって右ハンドルとかあるらしいんですよ。ああ、輸入車とかでも最近、うん、らしいね。だからなんか、ちょっと会社慣れてない人も右ハンドルがあれば。いらないって、ゆきさん。ゆきさん、いらないってダメだって言ってるでしょ。ないいらないからね、ランボルギーニ。いや、ダメだからね。欲しい欲しくないの話してないじゃん。いや、右ハンドルの話した。匂わせがうぜえ。最近ずっと。右ハンドルだね。ああ、そうだね、うん。でもランボルギーニかっこいいよね、実際。もうかっこいい。そのいるいらないかかるね。アベッタドール普通に欲しい、うん、欲しいって言っちゃった。じゃあ今の中でお返しで。欲しいって、俺欲しいって言ってない。みんななんかランボルギーニ、ランボルギーニって言ってるじゃないですか、うん、あれ、正式名称もっと長いんですよ、知ってます。え、なんて言うの。正式名称がヌボーバーアートモールルランボルギーニって言うんですよ。え、どういうこと。え、ランボルギーニの正式名称がそんな長いってこと。あ、そうそうそう。なんで。いや、なんでかは知らないですけどね。なんでかは知らないですけどね。もう一回言って、ヌボーバーアートモールルファロニチョランボルギーニ。略してランボルギーニなんだ。略してランボルギーニです。へぇ、創業者の名前とかもう知らないですか。そしたら知らない。創業者がフェルチョランボルギーニっていう人なんですよ。ランボルギーニって人がいるんだ。人がいたんだ。そう自分の名前をつけたんだ。じゃあ、そうです、そうです。へぇ、何さん。フェルチョランボルギーニ。フェルチョランボルギーニさんが創業者なの。そうだからランボルギーニなんだ。そうです。へぇ、一歩間違ったらフェルチョっていう車になってたかもしれないから。そうです。みんななんかフェルチョつけたかもしれない。スーパーカーフェルチョが生まれた可能性もある。面白いな、その雑学。イタリアの車なんです、イタリア。あ、イタリアなんだ。外国っていうのだけ分かるみたいな。外車つってる。なんか俺フランスとかだと思ってた。フランスっぽい顔してるやん。フランスっぽい顔してる。うん、フランスっぽい顔してない。あ、まあまあまあ、でも俺から見たら全然イタリア顔だけどね。これ見た瞬間、ああ、イタリア顔だなって思ったら。なる。イタリア顔。初めて見たやつだから、ああ、ああ、イタリアね。てさん、ちょっとランボルギーニ取って。あ、間違った。ちょっとティッシュ取って、そこ。どういうこと。ランボルギーニとティッシュ間違えたの。そうそう。ティッシュ、でも、ランボルギーニ欲しいの。あ、ティッシュ、ちょっと間違えた。怖い。ランボルギーニに洗脳されすぎやろ。怖い。間違った。どんな間違い方やねん。え、間違うときない。ねえ、ランボルギーニと間違うことはない。自分の好きなものしかも同じとこにあったから今。ティッシュとランボルギーニが。ん、なんでと思って。食べるのって。ランボルギーニ食べるのってあった今。間違っちゃったらダメだな。あ、そっか。テレさん、テレビ見ます。うん、なんかつけてんじゃん。なんかいつも浸透してんなって思って。そう、うん、自分なんですかね。あ、なんか、ランボルギーニ映ってるの。いや、いつもだるい。テレビつけたらちょうどランボルギーニ映ってるの。 YouTube だろ、お前。だるい。これランボルギーニじゃないですか。もう、イケさん、怖いってマジで。なマジで、本当に嫌。何がですか。下品だしよ、このランボルギーニ。下品に光らせてるしよ。いや、めっちゃかっこいいっすね。かっこいいけど、マジで、イケさん、いや、本当に。ランボルギーニいらないって。いや、別にテルさん買おうな。マジで、伏線だもん、これ絶対。いや、違う。マジで、ダーリーもたまたま映ってたの。いや、だって普通の人間、ティッシュとランボルギーニ間違わねえよ。いや。たまたま映るわけねえだろ、ランボルギーニ。こんな下品なランボルギーニ、地上からなかったらあかんねえ。フレッチョランボルギーニも化けて出てくるわ、こんなの。見たら。ティッシュ増えとるやん。
全部左ハンドルだもん、これ。まあ、俺もちょっとこれ、初めて見たから分かんないけど。用意してたやん。して。いや、つけたらこうだったんだよ。何の動画なのこれ。ランボルギーニの集会これ。これ、オートサロン2020年。知ってるもん、ほら、やっぱりよ。カツラに落ちたやん、今。初めて見たの知っとるやん。それかなって思った。この見ててね。あ、これもしかしたらオートサロンかなって思った。これランボルギーニ知識深すぎるやろ。急に。いや、怖いっていうさ、マジで。本当にダメだからね。いや、いくさん、いくさん、待って待って。本当に、本当にガチ。ガチのやつ。いらない、本当に。いや、だから俺買うと何も言ってないから。本当にガチで。頼むから。本当にガチだからね。いや、勘繰りすぎやって。勘繰りすぎ。本当にもう。ただ俺、ランボルギーニ好きって言っただけ。毎日ビクビクしてきてるもん、俺。夢の中でだってエンジンも聞こえるもんだって。ブーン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 って。はっつって。はっ、ランボルギーニ変わるなって。カーテンの音か。モーニングプラス買ったからさ、うん、朝6時に勝手に開くようにしてんだ、うん、結構出げようとするんだよ、パワーマックスにすると。それがブイーンってなるから俺違うね、緩い。いや、音ちっちゃくしたから。それ全然俺のせいじゃないからね。今日ちっちゃくした。びっくりした、ランボルギーニがあるんで。ランボルギーニ家に入ってきたんだと思って。イクさん、ついにランボルギーニ買った。ピクって起きるから。何ですか？何ですか？な、何これ？これですか？24分の1ランボルギーニです。刻んでるやん、もう怖いって。怖いってって。ダメだって、イグさん、本当に。何ですか？どんどんでかくなってるって。どんどんでかくなる企画でしょ、これ。いや、違います。最後本物でしょ、これ。ダメだって、本当に。違いますって、何言ってるんですか？こちら、おいくらギーニだと思いますか？おいくらギーニって何？ランボルギーニの時はおいくらギーニって聞く。こちらおいくらギーニだと思いますか？え、じゃあ4,000〜5,000円。正解。当たった。買うなや、こんなもんマジで。いらんって。正解金だな。正解金って言うな。何しろマジ仕事してって、池さんマジで。いや、休憩中なんすけど。いや、すいません。いや、休憩中なんすけど。じゃあ休憩中俺の部屋に来んだじゃん。下で何も休憩中に俺仕事してんじゃん。いいじゃん。ひせびらかしに来んな、これを。いや、テンさん、ちょっとやります。ちょっとやりたい。ちょっとやりたい。しかし。やばいですね。楽しいな、これ。やっててください。やっててください。結構スピードやぞ、これ。はい。よし。なんでカメラ持ってきたの？いや、なんもないっす。特に。特に何もないっす。ないやん。邪魔したろ。邪魔したろ。すごい、これちゃんとヘッドライト光るんだね。すげえ。どうすか？なんか30分ぐらい遊んだら多分飽きる。このテルさん多分経費で買ったんすよ。いや、給料から引くからね、普通に。なんでそれ2人のもんだから買ったじゃないですか。普通に引くから。痛い。いや、でもちょっとラジコンやってたら、ちょっとグランツやりたいんですけど、グランツもやっていいですか？ランボルギーニのなんてやつなの、これ。知らないっす。なんか、ランボルギーニです。ランボルギーニって書いてあったから、とりあえず買ったんだ。はい。アマゾン。いや、このランボルギーニのエンジン音めっちゃいいっすわ、やっぱり。ランボルギーニ推しがすぎるって言うさ。ランボルギーニです。かっこいいよね。かっこいいっすね。はい、で、出てーす。ここ数日のランボルギーニ推しマジで怖いんだけど、俺。いや、違う、ランボルギーニちょっといいなと思って。いやいや、ランボルギーニいいけどさ、推しがすぎるって、匂わせが。それだけなんですけど。ランボルギーニの匂わせがすぎるって、俺の心臓持たないって。そんなことないっすよ。夢の中でエンジンも聞こえるんだから。正夢になるって。大丈夫です、ダメです、ダメです。ランボルギーニ。何ランボルって言ったって今。言ってどうしたの？急にどうしたんですか？
幻聴じゃないですか。いやいや、怖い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 。呪われてるって気づいてないなら呪われてるって。ランボルギーニ関ランボルギーニになってるからランボルギーニってなってるから病気てんさん、俺の席そんなふうに聞こえるんですか。いやいやいや、俺がおかしいよ。俺がランボルギーニ気にしすぎてそっくり。いや、多分そうっすよ。気にしすぎっすよ、ランボルギーニ。だる全然曲がれねえじゃん。曲がってくれや、ちゃんと。あれ、透明になってる。今当たったからでしょ。ああ、なるほどか。なるほどか。そのなるほどギーニって言えや。そのなるほどギーニって言えや。中途半端にすんねん。いいってもうマジでランボルギーニ欲しい。いや、いいな。これ早ギーニだ、ほんとに。え早ギーニ、よく曲がるギーニ。早ギーニ、よく曲がるギーニっつった。おもんないよ。びっくりするぐらい思うんだよ。拾おうか迷うレベルだった。何なんだよ。何に続くの。だってミニカーこんなんだったよ、ランボルギーニ昨日の、はい、今日だって何分の1っつった、うん、このラジコン24分の1明日10分の1とかなるってこれ。なんないで観察で1分の1だって。勘弁しぐってなんないですって。マジであれはただラジコン楽しそうだなと思ってただけ。たまたまランボルギーニは実際たまたますよ。ランボルギーニって書いてあったからとりあえず買ったんだ。はい。いや怖いって本当に。中古車で見つけたもん。中古ランボルギーニにね、安いランボルギーニ見つけたもん。勘弁してって。いや、テレさん、勘繰りすぎなんだよね。いや、もう全然。勘繰り決まってんだろ、マジで。勘繰りギーニ。1ヶ月でお前、軽トラとオデッセイ2台買われてんだよ、こっち。ってことはないっしょ、3台目はさすがに。いやいや、あるって。考えたら分かるじゃん。1ヶ月半で300万以上使われてんだって。1000万くらいプッシュされる可能性あるから。いや、むずいな。3位だったな。よかったね。テルさんがランボルギーニ乗ったら1位になるんだろうな。だるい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 。仕事するし、あと本物のランボルギーニとか乗らないから全然。でもテルさん、ランボルギーニって言ってますけど、ランボルギーニの創業者知ってます。お前昨日も言ってたってそれ。昨日も言ってたって一応ランボルギーニって言うんです。フェラッチョ。フェラッチョランボルギーニでしょ、はい、聞いた。あ、聞きました。聞いた。好きですね、テルさん。違う。雑学もいいって俺。だんだんあのランボルギーニ嫌いになってくるって。ランボルギーニ好きだったけど、なんかあのあれ好きな曲目覚ましに設定したら嫌いになる現象みたいな。ランボルギーニ言われすぎて、ランボルギーニって単語に拒絶反応起こしてるもん俺。あ、正式名詞もっと長いんですよね。なんだっけ。ボーベルレレレ。覚えないもん。帰れ。ラジコンって帰れ。もう仕事か。十分休んだでしょ今。ちょっとしか休憩できなかったな。だる。全然休憩できなかったな。だるい。だるいって。なんですか。何がだるいんですか。早く仕事しろギーニ。わかりギーニ。デルさん。ちょっと待って。デルさん。何。何俺が何だろう。隠さないといけなかったから今。俺が何って感じだ。またモザイクかけるのめんどくさいでしょ。まあ確かに。でもなんかもっと違うのあったじゃん。今これしかなかった。今パッとここにあった画像がこれしかなかった。何さ。あ、てさ、これちょっと書いといてほしいんですよね。何これ。これまあちょっとした書類なんですけど、委任状って書いてあるんだけど。え、自動車登録。え、まあ、これ車の委任状じゃん。まあはい。いやもう無理、怖い。もういやランボルギーニ買ったの。買ってないっすよ。これから買うの。いや買わないっす。おですよ、売るの。いや売らないっす。もうマジで本当にいいけどさ。ガチ本当にお前買ってきても俺払わんから。マジでテルさん、ちょっと被害妄想激しいっすよ。違う。俺ただそれ委任状書いてって言ってるだけじゃない。違う、ここ2、3日のランボルギーニ押しよからのこの車の委任状よ。委任状ってだってこれ車買うときにしか使わんやろお前これ。いや全然。いや譲渡証明書だもん。これ俺の車だって引き渡そうとしてんじゃん。俺の車売っ払う気じゃん。
違います違いますよ、全然それ以外にも全然、まああるんですよ。何で使わない、これ車買う時とかしか使わんこのじゃあ何に使うのこれじゃあ何に使うのこれじゃあ何に使うのこれ、それっすか、うん、それちょっとなんか動画構成上なんかちょっと必要だな。いや、いらないでしょ、別にこれ車買ったりする時のやつだもん、これマジで動画で使うんですよ。いやいや、怖い無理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 。あと、テレさん、あの住民票取ってきてほしいんです。車買うつもりやん、お前住民票なんていらんもん、だって普通に考えて。いや、いるんすよ。どこの YouTuber に住民票動画内に出てくるやついんの住民票動画内に出てくる YouTuber おらんでしょいや、ちょっと楽しいじゃないですか、住民票さらしてみたら。いろいろバレるいろんなものがバレる、住んでるところが全部いや、ちょっとほんとお願いします。いやいや、無理無理無理、怖い、じゃないと、何今までの動画全部お蔵になりますよ。いいよいいよ、別に僕が頑張ってこんなラジコンのくらいとかいいよ全然いいよ。あ、ちょ、もう騒いだらもう左肩痛くなってきた痛いで、俺、痛いんですよ。なんか今、左肩、なってたんですか今。エンジンかける真似したもんね。痛いランブルギーニのエンジンかけらしい。無理がすぎる無理がすぎるってマジで無理だって、本当にランブルギーニ迫ってきてるって。いや、もう本当お願いします。いや、マジで帰っててください。住民票も準備しててください。いや、無理だって本当に。お願いします。いや、マジで、もう本当にイケさん、ありがとうございます。いや、ガチランブルギーニいらないよ。ありがとうございます。いや、無理だって、書かないって。さよならブーン。テレさん、起きてたんですね。おはようございます。起きてるけどちょっと早いんじゃない、今日来るのテレさん、1週間ぐらい前にちょっと書類書いてもらったじゃないですか。何の？委任状を動かす。書いたけど。書きましたよね。書いたね。とうとう、納車しました買っとるやん、もういらないって、マジで勘弁してほしい。何がですか？車買っとるやん。いや、テレさん欲しいって言ってたじゃないですか。リアクションの準備もできてないし、俺1週間ぐらい音沙汰なかったから気になってた。あのランボルギーニ推しの動画落ちねえなと思ってたマジで。はい、もう下に準備してあるんで、ちょっと玄関行きましょうちょ、お前ほんと勘弁してくれって、イケさん、マジ。はぁ、途中設定さんはい、このカメラ用意してあるもん。そうそうそう、ないやん。今ちょっと別のとこ置いてるんですけど、うん、今ちょっとも乗って持ってくるんで、あ、はい、これ待ってください。あ、了解っす。じゃあ行ってきます。あ、はい、あ、早めに持ってください、今日暑いんで今日すごい暑い、うん、変な目で見られちゃうし、カメラ置いてあるからお待たせ。え、何してんの。お待たせ、ランボルギーニ納車しました。なんすかこれ。え、イクさん、なんすかこれ。ランボルギーニです。委任状いる？ランボルギーニです。いくらしたのこれ。これまあちょっとおいくらギーニかの前に説明したいんですよ、この機能の。じゃあちょっと中でやんね、あっちから。あ、中行きます。中行きます。なんこれ本当に。いやいや、ランボルギーニじゃないです。いや、もうだって出落ちだもん中行こう。中行きますか。中行こう。あっちから。はい、何なんすか。こちらはですね、 3.6 分の1ランボルギーニセンテナリオ。イエーイ。刻んでるって、池さん、刻んでる、はい、あのラジコ何分の1だっけ。20何分の1でしょ。で、これ 3. 何ぼ。 3.6 ですこれ3、4台だったらランボルギーニ1個分ってことそうそう、 3.6 分なんで、そうですね、そういうことです何なんこれマジで。いくらしたの、まず俺それが気になってんね、一番。おいくらギーニですか。いや、もうおいくらギーニって言うのやめてくださいイライラしかしねえんだわなんおいくらギーニなんこれ。まあ、ちょっとその前に機能説明しましょう。いい、はいはい、まずこの機能ですね、はい、リアルなエンジン音エンジン音聞きました、さっき。聞いてない聞こえてなかったですか。聞いてない。これスイッチがありまして、スイッチ入れると、はい、ブーンブーンってもリアルなエンジン音。電源ボタンこれ。そうです。はい、かっこいいですねしょうもなお、ミュージックプレイヤーつってるよ。これカーオーディオも入ってるんですよ。マジで音楽も内蔵されてますし、うん、USB もポートもついてて。あ、ほんまやBluetooth も対応してるんですよ。 Bluetooth も対応してるんですか。車じゃんすげえな、最近のおもちゃほんでほんで5段階ギア、これ
そうです、AT、それ、1,2,3 って上から順番に。あ、はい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 、一番下がバックですパーキングとバックです。はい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 。で、あとエアコンとかもついてるんですよ。エアコンついてんの？エアコンついてます。嘘でしょ。エアコンついてんの？エアコンついてます。どうやってやるの？エアコン、エアコンのボタンが、これか。あ、涼しい。あ、涼しい。すげえな。エアコンのボタンついてちょっとあれじゃない、やりすぎじゃない。すげえな。あとこれ、うん、ヘッドライトとかテールライトも全部光るんですよ。完成度高くない？なんなんこれ。ランボルギーニの正規ライセンス品なんですよ。だからこんなになんかあのちゃんとしてんのか。そうです。すげえな。これドアとか開くの？これ、これドアも開きます。ウイングになってます。どうやって開けるのこれ。それ内側に横にスライドするから。すげえ、すげえ、え、ちゃんと開く、嘘でしょ。ちゃんとガルビングになってるこれ、ほら。いや、ちゃんとなんかガススプリングになってんだよね。マジか。かっこいいっすね。すげえな、これ、ちょっとかっこいいわ、これ。すげえ、まあ、リモコンでも操作できまして、まあ、さっき僕リモコンで操作してたんですけども、はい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 、それでも操作可能です。これで、はい。あ、はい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 、リモコンでも操作できるし、このハンドルでも普通に操作できると。そうですね。へぇ、でまあそしてこちらの気になるお値段ギーニ。いや、 お値段だよ。お値段しか気になってない。ええ、お値段しか気になってない。お値段しか気になってない。お値段しか気になってないギーニ。いや、でもすごいけどねこれ、エアコンもついて Bluetooth も対応してて、すごいですよ、うん、なんとこちら5万しないギーニです。いや、いくらやね結局。5万しないぐらい。はい、4万いくらってこと。4万いくらギーニです。へー、いや、もっと高いと思ってた。なんか俺、肩すかしたわ。肩すかし、俺の肩今ストーン落ちなかった。肩ストーン落ちなかった今。5万しないんだこれ。はい、なんか普通に20万ぐらいなのかなと思ってた俺。いや、結構安いですよね。安いライセンス全然いいよ。あ、全然いいっすか。全然いい、まあ、ありがとうございます。まあ、ただ本物のランブルギーニは本当にやめてほしい。どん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 いってるから。3.6 分の1まで来てるから、はい、もう後がないよ。2分の1みたいななんか微妙なやつないでしょ。あ、テレさん、何これで終わりっすよ、この企画。どういうこと、これで終わりって。このランボルギーニで終わりです。え、本当にランボルギーニ買わないの。買わないっすよ。買えよお前。え、これで終わりなん。これで終わりですよ。買えよ。買えよお前。え、これで終わり。 3.6 分の1で終わり。 3.6 分の1で1分の1はな、ないっす、ないっす。これが落ちなん。はい、買えよ。買ってくれよ。買えよ。嘘、俺ワクワクしたの若干。じゃあ何なのランボルギー、俺今回の企画ランボルギーに買うだと思ってたんだけど。で、なんかステップしてって最終的に本物のランボルギーみたいな。だからランボルギーがだんだん大きくなるとかだと思ってたんだけど。違うんですよ、本当の企画はですね、テルさんにランボルギーに買うって匂わせてたらさすがに精神崩壊する説。イエーイ、イエーイ。え、何、買うって匂わせ続けてたら精神崩壊する説。はい、まあ、ストレスはあった。最初あのミニカーで、その次にラジコンあたりで俺は買うのかこいつ、まさか買うのかみたいな。で、委任状、はい、あ、買うんだと思った。いくらのランボルギーニなのかなって、ちょっと俺カーセンサー見た。ランボルギーニっていくらぐらいなんだろうって。うん、安いやつでも1000万以上すんのか、仕方ねえと思ってた。もう取り始めてるし、これ仕方ねえなーと思ってた。で、今日かと思ってた俺は。今日1分の1ランボルギーニ見れると思ってた、はい、こんなちっちゃいやつだったから。いや、これで終わりっす。あ、もう、いや、もう肩すかしだわ。肩外れそうだわ。つかされすぎて。つかされすぎて。マジかよ、終わり本当に。終わりですと思わせてみたいなのがこの後ある可能性もないです。はっきり言うなよ。これもう視聴者もちょっとがっかりだよこれだって。いやいやいや、あ、まあ、タイトルとサムネでわかんのか視聴者は。オチはなんか、そうですね、もう僕がもう匂わせるって言ってるんで。ああ、そっかそっかそっか。なんだよマジで。逆になんかびっくりだわ。俺ランボルギーニ来ると思ってたからもう。買ってほしかったっすか。いやいや、そういう企画じゃないならいらないです。いらないです、これいらないわガチ。もう買う動画をもう作ろうとしてるんだったらもう仕方ねえから乗るしかねえなっていう気分だっただけ。ああ、はい、うん、センテナリオっていうタイプなんですけど、はいはいはい、こちら定価は2億ぐらいするんですよ。あ、本物は、はい、2億。
まあ定価ですけど、ね、2億は汗止まらん普通の有名ななんかアベンタドールとか、はいはい、あのあたりは大体5000万ぐらいなんですけど、ね、はいはいはい、新車価格ね、はい、これは2億です。へえ、いやへえなんだけどいや2億買えばよかったなと。いやいや2億はダメだって2000万ぐらいで中古のやつ買って2000万ぐらいのやつ動画で何回か使った後に売っ払えば元取れるから正直な話、正直な話終わり終わりです。終わらせんの？じゃあ俺もう終わらしいの？終わらしいですよ。なんか俺すげえ肩透かしたわ最後までご視聴いただきありがとうございました。精神は崩壊しなかったですチャンネル登録と高評価とベルマークオン、あとこの後オフトークもあると思うんでね、月額190円から見れます。じゃあバイバーイ。うーい、終わり。いや俺打ち合わせ行くからそのまま飯切るわ。あ、分かったわ。じゃあ俺も適当に適当に食べて、経費で適当に飯食うんです。携帯よく行けよ。じゃあ働いてないです。お疲れ。お疲れってあれだけど、あー帰ってきた帰ってきた、てるさん帰ってきましたわ。あれも、もう、いけさ、何してんのマジで。